Ebo, Ogi, Ebo, Ogi, Mau jadi jagoan? Ogi.ヒットポイント回復するなら傷薬と大変仲間を助ける市街地の玉とSP 回復ポール極でクラクラけど幻見たとキャパシティで暴れ出したら人生大戦うみんなの味方僕らの街ポイントするなら薬と宝玉で瀕死大変仲間を助ける市街地の玉と反言語回復ポール極でクラクラけど